VTuber 一問一答自己紹介。それじゃあ行くよ、せーの。お名前は？貓心光牛呼び方は？光牛あなたは何系 VTuber？夫婦係 VTuber 誕生日は6月30年齢は貓03歲性別は男性身長は168出身は Amber 未星球チャームポイントは大尾巴突然ですが、モノマネどうぞ。活動場所は YouTube はじめの挨拶、人類早晨終わりの挨拶、人類早星唞マークは月亮同流星配信タグは毛球滾動中ファンアートは毛球亂畫中ファンネームは毛球好きな色は黃色好きなことは爆分得意なことは令人開心ここで一言愛の告白。我結咗婚㗎啦好きな食べ物は好罐罐きな飲み物は好ビールきな漫画は墮落 JK 月老師好きなアニメは好Gundam きなゲームは RPG 好きな音楽は Deco 27苦手なことは學新嘢尊敬するのは齊則叶えたい夢は照亮大家最後にみんなに一言どうぞ。各位人類，我哋嘅火箭即將到達人類星球，希望入國順利就可以同大家見面啦！